こんにちは、速稼塾の久保でございます。この半年間ですね、あれほど信頼していたADAのステーキングをしてこなかったんですけども、それはね、今一つステーキの概念が、理解できてなかったというところと、あとはやっぱり私ね、速稼塾の運営がありますので、ちょっと後回しになった点があるんですよ。で、基本的にはプレセールでの保有枚数が、そこそこありますので、ステーキングなくてもいいんじゃないかなと思ってたんですが、ちょっと計算してみると、最近のADAの値上がり状況を見てもね、凄まじい金額が5日ごとに入ってくるなと思えばこそ、これステーキングするしかないなと思いますし、そしてステーキングをしたり、その他の魅力をADAの魅力を伝えることによって、やっぱりADAをね、買いそびれてる人とか買うのをためらってる人が、よしやってみようかなっていう風な気持ちになるんでしたら、私はね、おこがましいんですけども、そういう人たちの背中を押す意味でも、これからどのぐらいね、まずは儲かったのかってことを、発信していこうかと思うんですよね。で、その次なんですよ。ADAがどのぐらい人類の繁栄に貢献できるかってことですよね。で、もしかしたらね、これから衰退していく、世界の中で唯一衰退していく、この日本という国、唯一衰退していく国です。日本が。しかも急速に。多分ね、30年とかかんないと思います。私が生きてるうちに、この日本という国がなくなる可能性があるんですよ。これ多くの方がこんなこと口にも出さないし信じてないと思いますけども、相当ね、崖っぷち来てますね。だから場合によっては、この国を出なければとてつもないね、目に遭う可能性があるんですよね。こういったことも合わせてなんですけども、じゃあ国を逃亡する資金、もしくはこの国にいながら安全に生きていく資金、もしくは誰かを救うための資金、とにかく資金がいるんで、これはその突破口として、ADA以外ちょっと考えにくいなと思ってるんですよね。はい、ちょっとね、怖いことをお話ししましたんで、この辺にしておきましょうか。ステーキングをさせていただいて、それからADAのね、魅力をさらにこれから掘り起こして発信していこうと思いますけども、ステーキングに割り当てる、部分ですけども、これはもうね、完全に今までのセオリーと違って、私はちょっと攻めっ気がありますね。ADAのステーキングに関しましては。でも基本的には私はいつでも余剰資金が作り出せるビジネスってものを所有してますので、究極ADAが明日ゼロになっても悔しいですけども、暮らしはそんなに変わんないんですよね。こういう前提がありますので、私がやるようにやれっていうのはなかなか言いにくいんですよね。で、それも込みで、ちょっとね、全体公開はできないかなってことでございます。ただし、私がステーキングに回してる ADA のこの発行枚数ですよね、所有枚数、これについては、あれですね、全部次の世代、ヤマトっていう子供がいますんでね、彼のものだと思ってやりますね。私が生きてるうちに使う資金っていうのは、基本的にADAから取り出さなくてはならないものはもうないと思ってるんですよ。だからADAは、ヤマト君がね、物心ついて、そうですね、10歳とか、遅くても20歳ぐらいになった時に、自分の道を叶えるために最大限必要な資金にしていただければなと思ってますね。その頃まで、この国が持てばいいんですけどね。はい、ディファイなんですけども、結構、難しいと思うんですよ、ディファイはね。で、私もこれを講義に落とし込むのに今のところ苦労してます。どういうふうに伝えていけばいいのか、それとどのぐらいまでサポートをするべきかで、前回お届けした無料講義のように、そもそもサポートが必要な人はもうデファイに参加しない方がいいんじゃないかなと割り切る部分ですよね。もう自分で問題を解決していく人しか、もうこれからはね、誰かに恐れればいいやっていう世界ではなくなってくるような気がするんですよ。特に検索を使いこなせない人とか、暗号通貨という新しい概念の基礎をね、身につけてないのに、その中級から上級と言われているデファイというものにトライする方に関しては、多分その方に合わせたら講義はね、もうできないと思うんですよね。ちょっと厳しい言い方なんですけども、自分でも学びながら、それこそね、人に説明できるレベルで理解できるぐらいのものでないと、なかなかね、頭脳で資産を作ることっていうのは難しい時代に入ったかなと思うんですよ。それのまず第一弾がデファイなんじゃないかなと思います。デファイにしても、各個別銘柄の概念にしてもね、ホワイトペーパーやそれからロードマップ、こういったものがきちんと咀嚼できて、そして未来を構築できるほどまでに、その少ない情報から展開して
たくさんの説を生み出していく、そしてそのそれぞれの説にリスクヘッジを考えられるぐらいの基礎的な力がないとなかなか難しいのかなと、今まではね、教わった通りにやれば利益が出たりとかっていうのはありましたけども、これからは一人一人のディテールに関しましては、一人一人の、歩みが差を分けるのかなと思いますね。ちょっと表現難しいんですけどね。だから同じディファイをやっても金利にも差があるし失う人も出ると思うんですよ。でステーキングに関しては、ADAのステーキングに関しては基本的に今発表されているものだけで判断すればですね、それから今までの実績とかとチャールズ・ホスキンソンさんはじめグループのね、信用をもししっかりと見ていくんだったら、これは唯一無二の資産構築方法になったんじゃないかなと思います。これは誰がやっても同じ結果が導き出されるってやつです。だからある程度 ADA に避ける資金があればもうそれで、ゲームセット完了なんですよ。もう一丁上がりなんですよ。だからそこにたどり着く人がこの1年で何人か出るんじゃないかなと思いますよね。それこそ2017年から8年のにわか送り人ではなくて本当の送り人です。もうね、税制も理解してそれを計算して差し引いて、資金が避ける方、そして最初は少ない資金でもこれをね、やっぱりこう、どんどん複利の法則で増やしていって数年後には完全に ADA1 本で、利回りを自分の人生設計に組み込めるようなね人ね、ちょっと話長くなるんでこの辺にしときましょうか。いやこれすごい時代に私はね立ち会ったなと、しかもその時代の肝をおかげさまで手に掴んでるんじゃないかなと思うんですよ。あとはそうですね、油断せずにしっかりとこの掴んだものをね離さないようにするだけかなと思います。徐々にね私も挑戦を主に置くんではなくて防御とかはね、こういったものをもっともっと主に置くようになるのかなと、だんだんね攻撃力から防御力にシフトしているところですかね。今回もありがとうございます。これからもよろしくお願いします。